デルタとオミクロンが合体してデルタクロンが生まれて感染爆発しているという説は本当だったんですか？デルタクロン自体は生まれてるんですけど、デルタクロンよりオミクロンの方が強すぎて、結局デルタクロン増えてないですよ。要はその、凶悪なデルタクロンはいるんですけど、凶悪じゃない割に感染力めっちゃ強いっす、オミクロンっすってやつがいるので、そのせいでオミクロンがバンバン広まっちゃって、そのデルタとかデルタクロンとかが広まんないんですよね。なので、やっぱオミクロンすげえなっていう。だから、ある意味で、オミクロンって、オミクロンにかかって亡くなっちゃった人もいるんですけど、オミクロンのおかげで、助かった人数の方が多いんじゃないかなっていう気がするんですよね。要はフランスでじゃあ30万人感染してますって、1日ね。1日30万人感染してますっていうのって、まあ、オミクロンが9割なんですけど、これが15万人デルタが感染してますっていうんだと、もっと人死んでたと思うんですよね。フランスが1日100人とか200人亡くなるぐらいだと思うんですけど、デルタだと多分倍ぐらい亡くなってると思うので、そういう意味でその感染力強いっていう意味では、まあその、まあいろいろ大変ではあるんですけど、ただ死者が少なくなる、そのオミクロンが広まったっていうのは、人類にとってはプラスだったんじゃないかなという気がしますけども。